ベイヤンさんも久しぶりですよね。許しません言えんですよ本当って感じです。なんか待って、ここのね前髪のなんかちょろげが気になるわ。うん、いいんじゃない。お洋服おしゃれ。そうそうなんですよ、襟が可愛いんです。許して、許さん。夏のコンサート最前でミヤビームのパフォーマンス目に焼き付けるぞ。焼き付けてね、よろしくお願いします。残業で帰り遅くなったから今晩ご飯中。あら、何食べてるの。アイスクリーム探してました。ああ昨日行ったやつですか。食べた方います。いいじゃなくてみやびが100点ですね。ね、あのハーゲンダッツのやつ、また食べ物の話になっちゃう。私の配信っていつも食べ物の話ですね。今日の服なんかゴージャスやん。さあボタンもねあんま見えないかもだけどバラになってるんですよ。そうそうなんよ。え、大分ナイス売ってないの。嘘、売ってんじゃないの。わかんないけどハーゲンダッツだしなんか全国共通なのかと思ってた。サイドポニー、そうそうです。うん、結構いいお値段してた。あ、買ったの。ハーゲンダッツ最高最高。セブンの販売地域になかった。あ、そうなの。それはそれはかわいそうに。じゃあなんか福岡来た時にあると思うので探してください。買わなかったとは言えない。言っとるやないかい。買いなさいよ私のね。だって今でも思うもん、なんかいいなって。そう思いますね。ね、なんで夏になったらアイスクリームって食べたくなるんだろうね。なんか喉が渇いてる時にアイスって食べたくなるらしいけど、普通に潤ってる時でも食べたくなっちゃうもんね。謎。うまんま、こんばんは。冬はこってりチョコ系のアイス食べがち。あー、なるほど。ん、13日のココ天当たったからその時食べる。あ、おめでとうございます。その時に食レポ待ってますのでよろしくお願いします。もうアイスの季節ね。ねえ、あとかき氷とかじゃない。かき氷はね好きですよ私本当。果物いっぱい乗ってるやつが好き。ん、鶏ハラミキムチの酢、まあ、元で煮込んで鶏ハラミ丼食べてる。うわーすごい美味しそう、上手だね料理。夏系は柑橘系アイス。あーいいね、いいですね。あ、チョコミント、わかる、チョコミントですからね私。とりあえず今日カヌレ食べとく。そうカヌレ食べたくてね仕方がないんですよ今日。そのアイスかカヌレ食べたくて、でもどっちも200円こすじゃないですか多分。カヌレって、待って蚊が飛んでる、どっか行っちゃった。うーん、そうなんですよね。そうどっちかが食べたいんですけど、でも我慢した、えらい。あ、え、カヌレ博多駅のやつ170円。え、それ税込みです。そう、あの200円までなんですよ、あの私の食べていい、本当にどうしても本当にですよ、もう本当にどうしても食べたすぎた時の。あ、え、込み、170円安いね、いいじゃん、30円も浮いちゃいますよ。え、でも1個で170円か。でもどうなんだろうそれって。そうちょっとね200円って言ったんですけど昨日、そのおやつ買う値段、
そう、それをちょっと150円にしようか迷ってるんですけど、そうなんですよね、150円だったら何も買えんかな。ローソン162円、あー150円にしたらギリ買えないね。なんか甘い目で見たら買えるけど、うっかりするとペットボトルも買えんやんいや、あのお水とかお茶とかそういう必需品は、あれですよ、 OK にしてる。それは OK 牧場ですね。だってそれは飲まないと本当にね、熱中症になったりしちゃうから、みんなもちゃんと水分とって。レモンチーズパイ、何それ、必需品、怪しかった。今言えました今言えましたはい、そうですね、いいね、170円か。え、どこら辺にあります？一応ですよ、一応聞くだけそう、私がいたら無視してください皆さんともちゃんありがとう、ハートどうもハートパタキヤ。ファミマの新商品の紅茶カヌレ食べた。何それ、美味しそう。紅茶ね、好きなんですよね私。そう、一時期紅茶ブームが来てて、そう、それでね、そう、紅茶好きなんですよ。カヌレも好きだし、ウィンウィンですね。見かけたら20円あげる税込み150円、あ、込みで、あ、税別で150円ね、税込みで162円。あー、まあそれだったらありかな。じゃあ皆さん、私をね、もし見かけたら20円恵んでくださいみやびちゃんこれで買えるねってんでも買う、買うといえばオンライン握手会受付中です。多分最後の受付になります、時期的に。そうですよね、50、51とかの受付中、待ってますおじさん20円ちょうだい命の使い道ですかね20円何回ってなるけど、まあ足りなかったんだろうね、20円ね。セブンのいちごドーナツ、何それ。私ドーナツもね、行ってなかったけど、ドーナツも食べたいんですよ。なんかとりあえず小麦系がめちゃくちゃ食べたいの。もうなんだろうね、多分タンパク質が足りてないと思います。そう、食べたいものだらけですね。いや、そうですよ。もうでも実際に食べてないから偉いでしょ実際はね。そうおじさんから20円もらえたらまあ寂しさ少しは消えると思う インキュベーターでもオンラインで会話できますよ、できちゃうよ。まだツイッターにリンクは貼ってないから、いいねはしたんで、私のいいね欄遡ってくれると分かりやすいけど、でも一番早いのはあれかも、私のインスタのストーリーは載せてあるんで、そこを飛んでください食べたいもの食べる日々。え、今日は何ですか、ご飯。おはよう、寝てました。あら、おはようございます。おはー、うん、ねえ、食べたいものか。でもなんか今聞かれるとなんかそこまでな気もするね、ですね。そう、あとここ店明日よろしくお願いします。うん、感じですね。え、オンライン握
握手会とリンクしてる音声繋がらなかった。あら、そうなの。インスタの飛べると思うけど。食後のブドウ食べてる、いいね。ブドウか。いいね欄のマヌルネコさあ、あのマヌルネコはね、1日1いいねするって決めてるんで。そう、昼はラーメン、夜天丼、いいじゃん、いいじゃんね。なんか男飯って感じだね。あー、セーターさん外れちゃった。あら、まあ次当たるよ。なんかが、なんかいいことがあるよ。そう、悪いことが起きたらその分いいことがあるんですよ、きっと。でプリオも言ってますね。プリオが、待って、ちょい待ってね。おいで、おいで、来ないんかい晩ご飯17時頃食べたからお腹すいた私もね、そのぐらいに食べましたよ。チャットで送った。前も可愛かったけどもっと可愛くなった。ありがとうございますギャン。ラーメンとうどんどっちが好きですか。ラーメンとうどん、うどん。ラーメン食べる機会がそもそもそんなにないから、どっちかって言ったら食べる機会で考えるとうどんかな。でもそばが好きそう、キャベツ生活そうですよ。あの普通にね、なんかそう、キャベツっていいらしくて、そうキャベツ生活になってるプリオ今膝の上にいますね。おそば美味しいよね。ね、美味しいね。僕はみやびちゃんのそばが好き。ちょっといいね誰か言うかなってでも思ったから、今日は65点にしときます。甘すぎず、あのきつすぎずっていう採点です。あと35点頑張ります。頑張ってください。うん、ともちゃんありがとう。だるまちゃんどうもありがとうだるま畑やみやびその場所変わってもろて。私、私なん、逆っしょ。普通ダメですよ、変わりませんやんですよ。そう、でもね、全然話、まあちょっとそれますけど、あれですよね、明日ここ店ですけど、なんかちょっと久しぶりでは、1週間2週間ぶりぐらいですっけ。この前何日だっけ、忘れちゃったけどね、ちょっと久しぶりなので、しかも葵さんの生誕祭なのでね、頑張りますねねさんね、かずち、あー、あの事務所にあんまり行けてないから、そう、渡せてない、あと会えてないから。びっくりした、なんか落ちた。そうで、なんか最近暑くなってきたじゃないですか。そう、暑くなってくるとなんかあの虫が出てくるじゃない。そう、それでね、なんかもうすごい悲劇みたいなのがあって、なんか玄関の普通にドアの前になんか緑色のちっちゃい虫が止まってて、もう本当に怖かった。なんかもうね、それ昨日ぐらいの話なんですけど、そう、恐ろしすぎる本当に。もうそういう季節になったのかって思い始めた。もういつかセミもね出るんじゃないかって思っちゃう。ミヤビームのアバター出た、あ、よかったいや、カメムシみたいな、そんな大きいやつじゃない、蚊をちょっと大きくした感じのやつだったんですけど、そう
そんなね大きいものではないですね。でも嫌ですね。道にやつ歩いてたで、本当に。まあ散歩は大事よなって感じですかね。そんな感じ。やだガガンボってね、足とか長いの無理だもん、怖いよ。ん、冷凍チョコバナナ報告2日目撃沈でした。本当そんなにない？あらー、え、もう何店舗目ね、買い占めちゃったのかな誰か。まあ見つかりますように祈っておきます。足長いの羨ま、いやまあね、人間だとねそりゃ羨ましいですよ。でもねえ昆虫だから。ともちゃんありがとう、まただるまちゃんありがとう。セミね、もうすぐ鳴き始めそうだしね。セミファイナルももう、まあ、まだだけどもう1ヶ月とかしたらね、もうこの話題ミヤビーも飽きたかな。あ、え、何チョコバナナのやつ全然飽きてないよ。飽きてないですよ。ジメジメして髪もぐわってなるしね。そう梅雨ね嫌いなんですよね。そうなんかねジメジメしてるのが嫌。セミファイナル言いたいだけ。違います。ともちゃんありがとう、たこちゃんごっち。どうもね。まあそういう季節も乗り越えていきましょう。ファイト。ありがとう、まこと。どうも。どうもどうも。こんばんは、こんばんは。ね、なんか最近面白かったことか、なんだろうな。あ、でもね、そうだ、明日ちょっと遠くまで探すときに、ああ探す旅に出ます。おお頑張れ、見つかるよきっと。そう、アネビームとね、まあ、和解しましてね。そう、めちゃくちゃはちゃめちゃな喧嘩をしてたんですよ。まあ、喧嘩っていうかもう縁切られたぐらいのレベルの喧嘩をしてて、そういい感じになってきた。みやびピンクの次に好きな色何？ピンクの次に好きな色、でも洋服とかかかってるのだと黒多いかな、黒か白かな。ピンクによく合うしね、黒か白だと。何したん？いや、なんか別にね何したとかじゃないですけど、そう、まあ私が 何かしたんでしょうね。そうそう、和解できた。そう、兄弟仲良くね。ねえ、こんばんは、初見の人が多い、こんばんは。あ、黒と白了解、うちは作る。え、ありがとう、嬉しい。お願いします。ミヤビームってロッキーちゃんと話す？すれ違ったりしたら普通に話しますよ。でもあれですよね、ここ点って前座がないからね、ね、あれなんですよ、あんまり接する機会がねないじゃないから、もっと話してみたいなとは思うよ。かわいい。ありがとう。
ギザギザポテトが、ん？ギザギザポテト、そう、私ね、ちょっとね、嫌なんですよね。そう。まあでも美味しいならいいんじゃないかなって思うよ。夏のコンサート昼夜も、おお、当選してルンルン気分だよ、かったね。すごい今なまっちゃった、変な言い方になった、よかったね、おめでとうございます。あ、明日のきちゃんリチャキさんだけ、あ、そうなの、あら、なんか珍しいね。まあでも私前言いましたもんね、パジャドラの時か MC でリチャキちゃんもちょっと気になってるみたいな。そう。そう、あのチャットの方にはね書いたんですけど、狙ってる先輩方とかのことを書いてですね、そう、そうなんですよ、ちょっと狙いつつあるって感じ。そう、箱押し、まあ、まあまあまあね、そうですね、私 DD ではないんで箱押しです。そうなんですよ、仲良くしてあげてね、もちのろん。あ、え、卒コン葵さんのダイヤモンドシート当たった、すごい、初めて聞いた当たった方。自分も夜搭載しましたが、どんな理由つけて休もうか、なんか知らん番号から電話かかってきてる、怖っ。でも無難なのって体調不良じゃない、やっぱり会社でしょ、会社、むずいね。でもやっぱ熱が出てしまったとかじゃないかしら、はい、それか正直に言うか。いくのちゃん狙っていきましょう、あ、ちょっとね狙いつつありますよ、すごい早口になっちゃった。そう、今知らない番号から来てた電話、よくある、何、個人情報流出してんのこれ。よくないね、笑い事じゃないわいって感じですね。そう。お気をつけて、気をつけます。でもね、だいたい調べたらね、なんか携帯の勧誘とかだから大丈夫です、そんな変なものじゃない。そう、知らん番号を取ったらマンションの投資勧められた。マンションか、それはないな、私がねその勧誘受けたのって、そう、あの携帯のなんかプランの勧誘とかぐらいだもん、出ない、私出ないですよ、わかんない番号は、調べる後で、しかも、やっぱあるよね、友達の結婚式という作り話で休む、あ、でもいいんじゃない、え、よくないですか、なんか全然体調不良だとまあちょっとうーんって感じにご時世的になっちゃうかもしれないから、いいのでは、お。待って、いつもそれ使ってるってこと。逆を言ったらタカさん。いつもそれ使ってるの。どんだけ周り結婚してんねんってなるけどね。友達の結婚式蹴って公園行ったことある、おお、なかなかね、いいですね、結婚式とか私見たことないですね、いやテレビとかではあるから今のは嘘です。
嘘ついちゃった。まあね、自分の楽しみたいことを楽しみましょう。息をするようにね、ちょっと嘘をついてしまったんですけどね。公園が一番好きだからパワー。でもそう、なんか外からパワーって聞こえるみたいなのも言ったじゃないですか。そう、でも最近聞こえないんですよね。だから本当に筋肉いたんじゃないって思っちゃったもん。もうなんか福岡に何だろう、出張というかなんかお仕事で来てたのかなって。そう、筋肉帰った説ありますよこれ。普通に葵ちゃんさんありがとう。だるまたハート、どうも。白熊さんもありがとう。ね、そう、筋肉帰ったのかな。まあなんか YouTube にも上げてましたもんね、ジムがどうのみたいな。筋肉福岡来てたやん。そうなの、本当にそうなの。じゃあそのパワー、こだましたパワーを私が聞いたってこと。サワーそれはお酒じゃい。もうサワー系って私飲んだことないですね。あ、村重さんと仕事してた。すごい、いいね、いいですね。サワーちょっと好き。わ、ちょっとわかる、飲んだことないけどわかるよ。それはどっちがいいんだい、どっちもなんだい、パワー。私は横浜おしゃべり会で休むって会社にいた。まあでも堂々としてるのが一番いいんですよ。こそこそしてたらね、なんか疑われたりしちゃうから。そう、多分もう堂々と、もう あのコンサートに行くんでとか、もうおしゃべり会行くんでとかにしといた方がねいいですよ。かっこいいよ。まことかっこいいよ。いいですね。宿と飛行機は抑えてる。抑えてるの？なのに休みが取れないの？それは結構困っちゃわない？だってパーになっちゃいますよ、宿と飛行機が。20時44分。じゃあシール開けますか。いい時間じゃない。今日ちなみにね21時15分までやります。だからあと30分くらいちいかわを開けます。ほい。13日のここで当選した、おめえ。開けます。4枚入りですね。64種もあるのか。まあでも今のところかぶり出てないから、でもかぶった気がしなくもないかも。なんか行ったそばからって感じ。そう、なんか今日はね8割率がめちゃくちゃ高いですね。これまずなんか一緒にちいかわと一緒にいる8割たちです。1枚目。大金太さんありがとう。くまちゃんありがとう。だくまで2枚目、どん。これはなんかノート見てる8割ですね。かわいい。これは出たことないですね。なんかさっきの1枚目見たことあるようなないようなって感じだったけど、これは見たことない。で3枚目、かわいい。8割です。またおにぎり食べてる、かわいい。かわいいね。ちいかわたちがね食べ物食べてるところ私好きなんですよね、かわいい。で4枚目がこれです。こっちか。こんな感じ。
これね、なんかね、なんか化け物に変身みたいなしちゃった時のやつですね。ピンクの初めて見た。あ、じゃあ初めてか。なんか見たことあるかなって思ったけど、別のか。じゃあって感じでした。4枚ありがとうございました。謎ね。そう、でも今日更新されてた、あ、というかあれですよね、作者の長野さん、退院されたらしいですよね。すごい良かった。なんか手術もなんかされてね、退院したらしいですね。でちいかわの絵今日上がってたんですけど、なんか筋トレしてるちいかわたちが乗ってて、なんかすごい可愛かったからみんな見てほしい。私絶対いいねしてあると思うから見てください。いいね欄遡ったらあると思います。もうめちゃくちゃ可愛かった。そうそう、なんか前眉毛サロンのお姉さんがあのちいかわの絵を描いてくれるって話したじゃないですか。そう、それなんかあのホットペッパーから私美容院とかその眉毛サロンとかまつげとか予約するんですけど、そう、あの口コミかけるじゃないですか。あのまあどんなあの美容院とか例えば行ったとしたら、そこのお店の口コミとか、そう、それで私書いたんですよ、口コミで。あの絵を描いてくださるのがすごく嬉しいですみたいなことを書いたんですね。ちゃんと他にもあのいつも自分が望んでる眉毛の形にしてくださって嬉しいみたいなのも書いたし、でプラスでちょっと最後にいただくお茶のコップに絵を描いてくださるのが嬉しいですみたいなの書いたんですね。で書いた、あの多分その口コミ反映されてるかわかんないんですけど、そう、あの書いた後にそのお店行ったんですよ。でまた長野さんって言うんですよ、その担当してくださる女の方。またね絵を描いてくれてね、ちょっとえ、もしかしてって思っちゃった。見てくれたのかなって思った。うさぎがプロテイン飲んでたやつ、あ、それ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 、そう、かわいいよね。そうね、口コミね反映されたのかどうかちょっと気になりますけどね。でも見られたのかなって思った。そう、なんかそれがねちょっと楽しみでね、そこの眉毛サロンから離れられないんですよね。ね、嬉しいよね。そういうのを書いてくれると。4月に引っ越してようやく落ち着いた。あー、おつおつおつ、すごいいいんですよ。めちゃくちゃね本当に上手でね、この前最後に行った時に書いてもらったのはなんかちいかわ単体と八割単体はもう書いてもらってて、で次何が来るかなって思ってうさぎかなとか思ってたんですよ。なんか栗まんじゅうとかね、モモンガとか。そう、そしたらね、あのちいかわと八割どっちも来ましたね。すごくない？そう、そういうことがねあるんですよ。そう、スタバでもね絵描かれたいけどね、私スタバ恐怖症なんでね。あ、でもね、そうスタバ恐怖症で言ったら、あの私ちょっとねスタバ入れるようになったんですよ。そう、なんでかっていうと理由があってちゃんとスタバに入れるようになったんですけど、なんか新商品でね、なんか水とか、まあ何かしら飲み物入れるじゃないですか、スタバのレジ横にあるコップ売り場みたいなところに。なんかそれのコップでなんか飲み物を入れたら色が変わりますよみたいなのが確か売ってたんですよ。で私それめちゃくちゃ欲しくて、なんか私なんだろう、温度でなんかこの温かいお湯入れたら絵が浮き出てきますとか色が変わりますとか、そういうのめちゃくちゃ好きなんですね。でコップもちょうど探してたから、そう、それのためにスタバ入ったんですよ。すごくないね、進歩したでしょ。ゴリーナさんありがとうし、どうもです。そう、
注文もね、なんか一応する時もあるかな。なんか冷やかしみたいになっちゃうから8月の連休あたりに公園行きたいと思ってます。うん、待ってますよ何がすごい、え、だって私スタバ入れなかったんですよ。それが入れるようになったところがまずすごいじゃないですかね。成長した物欲が行動力になる。まあね、でも良きことでは。かっこいい、ありがとう、わかった次はカスタムアレンジしよう。カスタムアレンジね、それはちょっとね、あの別の話になってきますから。みやびはもっとできるねえ、カスタムか。でも大体私頼むのってブラックコーヒーなんですよ。だからカスタムって できるのかな。コーヒーでカスタムっていうと普通になんかホイップ追加とか、あーでもできるのかな、ウインナーコーヒーみたいな。自分いまだにサイズが覚えられません。仲間です、大丈夫ですよ、ここに仲間がいますモバイルオーダーができるようになってから行くようになった。まあ楽よね、モバイルオーダーね。カスタムしようがない。え、でもあれじゃないですか、ホイップ乗せたらなんだっけ、ウインナーコーヒーだっけみたいにならないの。あと甘さ追加とか。そう、でもそのカスタムの種類をまだ覚えきれてないから、そう、どういうカスタムができるのかっていうのがわからないんですよね。そう、仲間発見、仲間ですそう、なんだっけ、一番小さいのが スモール違うよね、なんか絶対違う気がする。でもトールがあるのはわかる、トールとグランデでしょ、なんとか なんちゃらかんちゃらトールグランデじゃないですっけ。あ、じゃあベンティーが最大、あ、もうダメですね、諦めます。もう、あ、ショート、あモバイルオーダーだと並んでる人追い抜けるから優越感ある、あ、わかる頼んだことないけどわかる気がする。諦めないで、いや諦めます、グランデ、グランデね。チョコチップフラペチーノのフラペチーノ抜き、それチョコチップだけではね。まあでもできるのかな、そういうのもね。サイズね、まあこれって言えばいいんですよ。そう、もう、うんね、スタバね、なんか1回ぐらいね、なんかスタバ持ちながら劇場に行ったりとかしてみたいもん。ミルクをオーツミルクに変更、あ、え、でもそういうのはしたことある気がしなくもない、無脂肪牛乳に変更みたいなのしたことある気がするシェイクシャックちゃんと注文できるえ、そんな難しいの、え、何、普通のハンバーガー屋さんじゃないの、え、ちょっと私怖いんですけどトールとグランデしか飲んだことない。あー、でも大体の人そうなのかな、やるやんでしょ。え、シェイクシャックむずいの、ちょっと私ね、みやびちゃんが陽キャになっちゃうかもよ、もうなってるかもしれん、陽キャに試練が訪れましたねまあね、あれですよ、なんか私ジンってドラマが好きだったんですけど、そこのセリフでなんか神は乗り越えられる試練しか与えないってセリフがあって、確かにって思って、なので乗り越えられる試練だと思います、シェイクシャックじゃあラウマン行ってもろてって
それはね、うん、それは違う、話が違う。メニュー指さしてこれくださいって言えばいい。そうですよね、ね。うさぎのリュックが待ってるで。ね、そうね、もう終わっちゃうよね。ね、うさぎのね、ちいかわのうさぎのリュックが売ってるじゃない、ゲーセンの景品であるんですよ。そう、そうなんですよ。でもランバマン以外にもあるんじゃないの。6月入ったら終わっちゃいそう。でもそしたら明日しかないから無理そう。もう指さしたらいいんよ、もう分かんなかったらメニューは。うん、でもね、そうあれですよね、私他で苦手なのって言ったらサブウェイとかのあのパン選ぶやつとかもちょっと苦手かも。分かんないもん、どのパンがどういうのかっていうのが分かんないし、なんか説明とか聞いてたら列ができちゃうじゃないですか。なんか私のせいで列ができちゃうっていうのがすごいなんか申し訳なくて、そう、あ、じゃあこれでみたいになっちゃう。きんに君のクレーンゲーム早くしたい。あれクレーンゲームなの。そう、きんに君のねフィギュアがなんとね売るんですよ。すごい、本当にいいと思う。私フィギュア自体がまず好きで、そうなんですよ、筋肉ね、いいよね。なんかすごいパワーが出そう一日の。ともちゃんありがとう、星どうも。クレーン動かしながらパワー言うらしい。どういうこと？動かしながらパワーって言わなきゃいけないの？むず、恥ずかしいやん。いいですね。なんかなんだろう、お花を置くとまあ部屋が華やかになるじゃないですかね。いいね、筋肉置いてると華やかになりそう。寝てた？おはよう。クレーンの機械が言うの？へえ。スタバ5月31日から何？なんかあるの？9時、あ、15分までやりますよ。15分になったら壇上読んで1位の人にお礼書きます。よろしくね。瀬戸内レモンケーキフラペチーノ、なんかすごい長いね。でもレモンケーキ好きですよ。そんなに食べたことはないけど、ぶっちゃけ好きですよ。でも2位ね、私桃のフラペチーノがね好きでね、それを待ってますね。来るかな。そう、でもフラペチーノってなんか新作出るけど、なんか大体私スタバ入るの怖いっていうのもまああるけど、なんか普通に買ってないですね、いつも。ホワイトモカが美味しい。へえ。ごめん、わかんないわ。ちょっとメニュー把握しきれてないから全然わからない。まあでもなんか甘い系のやつでしょきっと。あれ好きですよ、コーヒー以外に頼むんだったら私あれ頼んでますよ。なんだろうあれマンゴーなのかな、パッションなんちゃらなんちゃらみたいな。そう、ごめんね、本当わかんないの。アーモンドミルク好き。あ、わかる。なんかオレンジ色のフ
ホイップとか乗ってないやつが好きです。なんかさっぱりしてる感じのやつ。なんて名前なんだろう、あれ。わかる人います？あ、マンゴーパッションティーフラペチーノ。あれフラペチーノなんだ。あ、じゃあ嘘ですね。普通に頼んだことあります、フラペチーノね。ここにあの謝罪をさせていただきますよくわかったね、すごいね。マンゴーパッションティーフラペチーノか、長いね。しかも名前マンゴーは合ってたね。うん、すごい。そう、それが好きです、私。それのね、普通になんかシロップ抜きみたいなの頼んだことある気がする。そうだからちゃんとね、注文できる時はできるんですよ。でプリオも言ってる。プリ、うん、おいで。走ってきた、かわいい別の部屋からおいでって言ったら、あーって言って走ってきました。えらいね、かわいいね。あ、膝乗りたいの、おいで。乗らんのかい。乗りませんねプリオ、あ、来た。かわいいよね。プリオ様です。そう、昨日舌出して寝てましたね、プリオ。ねえ。プリオ耳とかだけ映ってるね。プリオじゃあ見せてあげましょうか。プリオです。大金太さんありがとう。かわいい。どうも。それプリオに対してでしょ。私じゃなくて。そう、プリオです。かわいいでしょ。顔は小さいからね。絶対成長しとる。そう、一瞬カメラ目線だった。プロですね、やっぱりね。知ってます、夜中にプリオね、ショールームしてるんですよ。そうだからみんなで夜中起きてた方がいいよ。夜中の2時8分ですか、ニャーね、ニャー、語呂読みでニャーなんですけど、その時間にねショールームしてるらしいよ。そうだから私のコンタクトの減りが早いのはプリオのせいなんですよ。そう、夜になると黒目が大きくなるから。そう、にゃー服似合う、ありがとう。マジですか、マジですレイジーコやとマーキュリーに怒られるでそうなんですよ。もうね、それをね覚悟してプリオはしてるんです。コンタクトしてんのか。そうなんですよ、プリオねカラコンしてるんで。そう、今はしてなかったっぽいですね。あ、プリオがちょっと悪さをしようとしてる語りがちょっと怖いですごめんね怖がらしちゃった。というかさっきなんか顔見かけたみたいなの言ったじゃないですか。なんかすごい膝らへんが痒い気がする。すごい許せない、そういうのね。刺されてはない感じがするけど、そう、でもうち無皮ないんですよね。だからどうしようもないや。って感じよ。そう、なんか無皮塗ったら負けだと思ってる。耐えて耐えてる、もうめちゃくちゃ耐えてるよ今でも膝らへんだからね、ちょっと明日ね、公園でなんか足になんかあっても蚊です
でも痒かったら叩くといいって言いますよね。冷やしてみたら、まあね、まあでもそこまでじゃないから大丈夫。 DMM ガン見しとく。でも足だけ抜かれるってないでしょ。塗っても負けじゃない？いや、ちょっとなんか負けちゃう気がする。負けず嫌いだから。公園で足真っ赤になってたらね、そいつのせいです。たまに足抜かれてる？そうなの？そうだっけ？すごい足フェチなんですかね。まあいろんなフェチな方いますからね。好きなようにいきましょう。うん、8分、まだまだ大丈夫。15分までなので。え、島村で筋肉ポーチ売ってた？めちゃくちゃいいじゃない。しかも島村でしょ。でも島村ってね、意外にね高い時あるんですよね。そう、いいじゃん筋肉か。またプリオがおいで。来なかった気の漏れちょっと。最前に座ったら足しか見ない。もう足だけ見に来てるじゃん。顔とかも見てちゃんと。来ないんかい。来なかった。なんか私の服の匂い嗅いでるって感じですね。来るのかい来ないのかい、どっちなんだい。パワー。あさっては最善。絶対最善。自分が最善だと思えば最善になる。ならんと思えばならん。言霊よ。首が痛い。まあ、あの尻尾とか貼っといて。匂いってやっぱ飼い主に似るのね。確かに。あ、下村ね、チーカーとコラボね、してますよね。名言ありがとうございます。フジヤンさんありがとう。バラどうも、どうもです。すごいお腹鳴っちゃいそう。じゃあ夜食提案しときましょうか。何にしようかな。うーん、なんかなんとなく食べたいって思ったのが、なんかダイエット中でも食べれるご飯みたいなの、そう、YouTube で見たんですよ。そう、セブン編っていうのがあって、そう、最近ちょっとセブンに私ハマってるんで、じゃあなんか明太子ドリアみたいなのがあって、それがなんか脂質もめちゃくちゃ少なくて、カロリーもなんかそこまでカロリーって感じじゃないっぽいんで、じゃあそれで、デザートはやっぱ今アイスクリームかカヌレどっちかが食べたいんで、まあどっちかで、でお菓子はじゃがりこでお願いします。じゃがビーでもか。いい値段で見たやつ、うん、筋肉んのかな。それで夜食よろしくお願いします。アイスクリームはできれば私が食べたいって言ってたアロエのアイスか、ハーゲンダッツのやつでお願いします。ん、タカちゃんかもあしさんありがとう。星どうも。ありがとう。
それでお願いします。ドリア苦手な方いたらグラタンでもいいですよ。やろう。タンパク質取らなきゃね。取らなきゃね。プリオもね。タンパク質はね、この後ちゃんとプロテイン飲むんで取れます。そう、すごい気に入ってた味のプロテインがあったんですけどね、なくなっちゃったんですよね。すごい悲しいの、それが。そう、なんかもう限定味だったっぽくて、私が買ったそのなくなっちゃったやつ、そう、もうアマゾンとかになんかないかなと思って見たんですけど、なかったんですよ。すごい悲しい。そう、めちゃくちゃ美味しかったのに。チョコミルクのやつ、うん、あのティラミス味っていうのがあって、そう、それがめちゃくちゃ美味しかったんですけどね、もうね、そう、限定らしくて、だからね、なんかやたらとツイッターとかで検索してみたら買い占めてる人みたいなのが多くて、だからかって思った。そうね、なんか定番化してくれたら嬉しいけど、それが再販化、それを待ってます。食べ物を送ることができれば。もう私そんな、もうむしゃむしゃですよ、そしたら。ねえ、でもね、今あるプロテインをね消費しないとね、ちょっと増えつつあるんで。そう、そうなんですよ、今あるやつを飲まなって感じ。米送ろうか。あ、でも炊飯器がないんでね、すみません、縁です。肉届きそう。でもいいね、届いたらめちゃくちゃ嬉しいですけどね。あ、プロテイン飲めないのかな。じゃあ飲める時があったら飲んでみ。んサンティワンとキットカットがコラボする。ああ知ってる、それね、美味しそうよね。でもなんかサンティワンでなんかバナナ使ったやつありませんでしたっけ。バナナのなんかバナナ1本使ってあって、なんかチョコソースもかかってて、バニラアイスとかもアイスも3つとかミニサイズのやつですけど、何個か置いてあってみたいなのがあった気がします。ということで、プリオも泣いてるので読みます。誕生13位の人から。13位は、みーちゃんさんです。12位はせいわさんです。11位は、忍者さんです。10位はていちゃんさんです。8位、9位は、もにゃまるさんです。8位はともちゃんです。7位、なんごめん噛んでる。7位はねもねもんさんです。6位はたかちゃんかむなしさんです。5位はチェジンヨンさんです。4位はりゅうじさんです。3位はたかゆきです。2位はしろくまさんです。1位はドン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 バン、大金太さんでした。おめでとうございます。しかも私のアバターゲットしとる、めでたい焼き。なんか描いてほしいイラストあったら教えてください。よろー、描きますの寿司。1、2、マヌル猫、あ、いいですよ、全然もう楽勝ですよ、そんなの。お茶の子さいさいすぎる。おめでとうですし、あり、1、3、4、5、6、
あさって公園来まする。あ、本当？待ってまするありがとんかつです。みやびよりマヌルネコカンニングできるのがないな。そう、マヌルネコのぬいぐるみとかちょっとね実は持ってないんですよね。マヌルネコでも私がいつもいいねしてるその記憶からちょっと頑張って。でもなんかこんな感じじゃない？模様ありますよね確か。なんかこんな感じの、で黒目がね結構大きかった気がするんですよね。多分マヌルネコもカラコン入れてますねあれは。で結構ねお体もビッグな感じだったので、なんかポテってしてる感じ、かわいい感じなんですよね。で尻尾も結構ね、いやこれは誇張しすぎた？あでもマヌルネコじゃない？できました。はい、じゃん。めちゃくちゃうまいのでは？こんな感じじゃない？おめでとうございます。1位、タンパク質も取ってね、お酒だけじゃなくて。プリオちゃうマヌルネコです。好きなもの食べるのもいいけど栄養も取ろうねイエイ、オーケー、ありがとう。あ、ちょっと見切れてる。オッケーです、ありがとうございます。いえいえ、こんな感じ。マヌルネコでしょ、めちゃくちゃマヌルネコよこれ。もうちょっと過去一かもしれん。ということでおめでとうございます。1位、壇上に上がってる皆さんもおめでとうございます。見てくれた方もありがとうございました。はい、それじゃあ明日ここ10葵さんのセンター祭よろしくお願いします。ありがとう、こちらこそありがとう。まこと、それじゃあおやすみやびー、バイバーイ、お疲れ、ありがとう金太さん、じゃんねー。